って、まあ、その貼り付く粘着力が落ちたりしてしまうので、とりあえずあの一応確認。整備士シゲノブ、ハロー YouTube、 整備業界をぶっ壊す整備士シゲノブです。今回はこちら、スズキジムニー JB23 ジャンプアバイザー、こちらをつけていきたいと思います。皆さんと一緒に少しずつ分かりやすく要所要所ポイントを話しながら説明していきたいと思っておりますので、まあ、最後まで見逃さずにご覧ください。それではやっていきましょう。まずですね、これを当てがってください。とりあえず今綺麗な状態になっていますので、これで当てがってください。でもこんな感じで、ただこれ貼っつければいいと思ってるじゃないですか。結構そんな感じに簡単ではないんですよ、これ意外に大変なので、とりあえずこれで、まあ、マスキングテープとかを使って仮固定しておきます。仮止めしていきます。まあこれもざっくりでいいんで、落ちないようにしてもらえればいいです。こんな感じですね。こんな感じでちょっと仮止めしていってください。あ、ごめんなさい、言い忘れてました。所要時間はですね、早い人だと多分片側15分ぐらいで終わります。で、一つ注意があるとしたらば、寒い日はあんまりやらない方がいいとか、湿度の高い日、まあ、雨が降っている時とか、雨降った次の日とか、霧が出てる時とか、どうしても両面テープで固定するっていうのもあって、まあ、その貼り付く粘着力が落ちたりしてしまうので、とりあえずあの一応確認。粘着力が落ちてしまうんで、今日みたいなこんな感じでね、晴れている日を選択してくれるといいと思います。さあ、そしたらこれ仮固定したこのバイザーなんですけども、さあどうやってつけていくかが問題ですよね。あの一番よくありがちなのは、こっちのなんだろう、窓枠ギリギリに沿ってつければ OK みたいな、だと実は少しずれてしまうんですね。この内側が大切なんですよ。で、内側が大切なんですけども、内側どうやって見ればいいか分かんないじゃないですか。これは手の感覚でちょっと試してもらえればいいと思います。窓枠にですね、ちょっと窓開けますね。窓をとりあえず開けてください。おう、ごめんなさい。で、ちょっと下から覗いてもらった方がいいかな、こっちから、うん、この接着面ですね。接着面見えますかね。ちょっと見えにくいと思うんですが、この両面テープがついている場所、両面テープがついている場所と、このフレーム、鉄板ですね、上側もこういう風にゴムモールと、この鉄板の境になってるんですけども、この段差の角が両面テープの端に合うようにずらさなくちゃいけないんですよ。なので、このちょっと微調整だけしてしまいます。で、こちら側もだいたいこの場所は大体もう決まってるんで、両面テープついてる場所と、ここのボディのこの山の部分ですね、わかりますかね、この山の部分の角に両面テープが来るように位置決めをしておきます。だいたいこれもだいたいでいいです。少しずつ剥がしてくっつけてを繰り返していきますね。上側も同様ですね。上側も少しこれ高いので少し下げます。これも指の感覚でいいと思いますね。こんな感じでちょっと移動させてって、こちらも同様に鉄板と鉄板の角と両面テープの角が合うように少しずつ移動していきます。で、これ物によっては結構バイザーって素材が柔らかかったりするんで、多少歪ませても大丈夫です。ただつけていく場合は、まあ、端からっていうよりかは中央から、まあ、合わせていくとよりフィッティングが良くなると思いますので、試してみてください。大体これでイメージ、取り付ける、場所はこれでセットできたと思います、うん、で、そしたらですね、続いてですね、まあ位置決めをしたところなので、位置決めをしたところでまたこの場所をですね、分かりやすいように、でマスキングで少しこうやって角の部分とかですね、こうやって合わせて作っておきます。大体こういうラインでくっつきますよっていうのを、まあ、目安としてこんな感じで癖でつけてください。こんな感じですね。くっついたらこんな感じですね。こんな感じですね。で、ある程度位置決めのテープが貼り終わったらば、まずバイザー外します。はい、バイザー外します。で、ついてるのはまた使うので、このままにしておきますね。そしたら今バイザーを外してみて、位置を少し確認しますね。大体は合ってると思うんですけども、ちょっとまあこの辺少しかかりが浅いかなっていう
両面テープの幅が10ミリぐらいだったので、その分少しクリアランス取れるようにここだけ調整しておきます。これをですね、まあ大体10ミリぐらいになるように、もうイメージで大丈夫ですね。10ミリぐらいイメージして調整しておきます。こんな感じですかね。はい。で、これをつける前にまず脱脂をします。脱脂をします。僕あの結構いろんなもうパーツクリアでいいよっていう時もあるんですけども、今回ちょっと一応シリコンオフというものを使って脱脂していきます。なければパーツクリアで大丈夫です。あんまりよろしくないですけどね。まあでもパーツクリアでも十分効能は発揮しますね。ここをまずシリコンオフで拭いていくんですね。こうやってこの、両面テープがつく接着部分ですね。ちょっとごめんなさい、ここも少し甘かったので位置を変えます。こんな感じですね。で、シリコンオフを拭きました。で、そしたらですね、これまだ付けはしないんですけども、もう一回ちょっとここで仮ごていきますね。そしてですね、このバイザーっていうのは金具を使うことが大体あるんですけども、ここに小さい穴が2つ開いてるんですね。これいろんな車に共通していることなんですけども、まあこういうふうに金具が取り付く穴があるんですよ。で、その場合ここに金具をつけなくてはいけないんで、まずここマーキングします。で、ここ垂直ですね、垂直、ここに穴があるよっていうマーキングをします。ここもそうですね、ここにもマーキングをしておきます。で、これは少しずれたとしても、あの多少ずらすことが可能なので、とりあえずここで大まかな形は作れてあるので、これちょっと今外していきますね。はい。で、先ほど、マーキングした場所の下にですね、こういう金具があるんですね。これどういうふうについてるかっていうと、こちらのですね、バイザー枠、バイザーの内側にこんな感じで、こんな感じですね、バイザーの内側にこうやってつくんですね。で、ここにピンで固定するようなイメージです。これを取り付ける際には、ここの窓枠のところのゴムですね、ゴムを少し剥がしていただいて、ここの R になってる部分、このくぼみになってる部分をフレームにかませてあげる、フレームにかませてあげて、そのままギュッと閉じてあげるんですね。こんな感じです。こちらも同様にこんな感じで位置をちゃんと決めて、フレームにこうやってかませてあげる、こんな感じですね。はい。で、これでベースは完成です。で、ようやくここで、取り付け移っていくわけですけども、まず固定していたマスキングテープは剥がしちゃいましょう。で、ここになってきたらもう一発勝負になってくる。